このタイミングなら、あの人を叩き潰せる。もう40年も待った。今なら、今の私なら、やれる。私は明美。夫の和夫と結婚して40年になる。夫は市議会議員をしている。市民からは親しみやすい。私たちのことを一番考えてくれている。次の市長はあの人がいいね。など、評判は上々のようだ。でも、妻である私には、頭を抱える悩みが2つある。1つ目は、世間で認知されているように、すごくいい人ではないということ。2つ目は、かなりショッキングなので、後ほど。夫は外では正義のヒーローみたいな扱いを受けているが、家の中では圧倒的に悪役である。結婚した当初からモラハラのオンパレードだ。私たちが結婚した30年前は、お見合いが当たり前のように行われていた。そう。私たちも例外ではなく、大学卒業後にお見合いで結婚したのだ。お見合いで知らない人と会うことに抵抗はあった。でも、初めて会う夫は、とても紳士的で印象が良く、惹かれるのに時間はかからなかった。この時、純粋な私は、地獄に片足を踏み入れたことに気づくわけもない。夫の外の顔に騙されていたのだ。結婚生活が始まり、幸せな気分で浮かれていたある日のこと。夕食を作って、夫の帰りを待っていた。いつも帰宅する時間になっても、夫が帰ってこない。この時代に、携帯電話なんてものは存在しない。夫がいつ帰ってくるかもわからない中、ただ待つしかない。でも、待つのにも限界があった。22時を過ぎても夫が帰ってこないので、寂しい思いをしながら食事をとっていると、夫が帰ってきた。お帰りなさい。ごめんなさい。先にお食事いただいてます。はあ？亭主より先に食べるなんて、自分の立場を分かってんのか？ごめんなさい。今すぐ準備しますので。早くしろ！夫に食事を出し、私も食事を再開させる。夫が一口食べたとき、おい！どうしたの？まずい！ちゃんと作ったのか？そうですか？私は美味しく食べられてますけど。味音痴と結婚しちまったのか。夫はブツブツ言いながらも完食をしてくれた。でも、徐々に夫の行動はエスカレートをしていく。作ったものを一口食べて、まずい！その一言だけ残し、自室に戻っていくのは日常茶飯事だ。これでも、まだマシな方。出したものを食べずに捨てられることもあった。でも、そんな夫に対して、私は何も感じていない。いや、感じなくなっていた。ロボットのように同じことを繰り返し、夫のサンドバッグになっている。でも、私の中にある大事な何かは、すでになくなっていた。それから十数年経ったある日、いつものように夕飯を準備して待っている。帰宅時間になっても帰ってこない。この頃は携帯も普及していたので、自分の携帯からメールをしても、返信は返ってこない。22時になり、ようやく帰宅してきた。飯は？今日はカレーです。夫にそう言い、冷めてしまったカレーを温め直す。おい、まだか？あとちょっとでできます。温め直したカレーを夫に出すと、
夫は一口食べて、お前は毎回こんなまずいものをよく何十年も出し続けられるよな。もう我慢の限界だ。お前、食ってみろ。と言い、私の顔に皿ごとカレーを押し付けてくる。ああ、最近若者が誕生日祝いでパイ投げをしてるってテレビで言っていたけど、こんな気持ちなんだ。私は好きじゃないな。私は顔についたカレーを拭う。食事がもったいないですよ。はあ、こんなまずいものを食事って言うのか。あなたの味覚がおかしいんじゃないですかね。誰に物を言ってるんだ。外で食べてくる。夫はそう言い残し、出て行った。いいな、外食。シーンと静まり返った部屋に、私の声がぽつりと響き、消えていった。実は、生活費を必要最低限しかもらえず、外食なんて一年に一度あるかないかなのだ。モラハラどころか、夫は奴隷だと思っているらしい。娘の七海がピアノ教室に通いたいと言った時も、そんなものは無駄だと言い、通わせようとはしなかった。お願いします。七海をピアノ教室に通わせてあげて。お前たちに使える金なんてない。わかりました。じゃあ、パートに出てもよろしいですか？市議会議員の嫁がパート？ただでさえ迷惑なお前は、もっと俺の顔に泥を塗るつもりか。七海をピアノ教室に通わせてあげたいので、あなたがちゃんと生活費を送れないから、七海をピアノ教室に通わせてあげられないのよ。七海がかわいそうだと思いませんか？お前の金の使い方が下手なんじゃないのか。あなたの渡す生活費が少なすぎるのよ。お前は一回も就職していないから、金を稼ぐ大変さがわからないんだろ。だからそんなことが言えるんだよ。でしたら、お金の使い方が下手なので、自分でお金を稼いで、お金のありがたみを感じて、使ってみます。めんどくさいな。へりくつばかり言いやがって。生活費を上げればいいんだろ、上げれば。不憫な思いをさせてばかりの、私の大事な娘。娘がおもちゃを欲しいと言った時も、無駄と一蹴され、買ってくれなかった。夫は以前より少しは生活費を上げてくれたが、それでも足りない。私は夫にバレないように生活費を削って娘のために使っていた。娘のために離婚を考えたこともあった。でも、まだ早い。まだ木が熟してない。娘には私が何とか普通の生活をさせてあげられればいい。それでも大変な時は両親にお願いをしたこともあった。父は夫を立てるのが妻の役目だ。我慢をしなさいとしか言わない。でも母は違った。父にバレないように私に毎月仕送りをしてくれた。母も私と同じ境遇なのかもしれない。そう考えたこともあった。娘も大きくなり、大学進学を控えていた。そして、進学するために上京をしたいと言っても、やはり夫はお金を出そうとしない。娘はカンカンだった。お父さん、私が大学行くのに必要なお金くらい出してよ。なんでだ。18歳なんて立派な大人だろ。それくらい自分でどうにかしろよ。学費以外出さないからな。もう、お前のことを父親だとは思わない。出てってやる。ななみ待って、ななみ。なんであんなにひどいこと言うのよ。ひどい。
俺が間違ったこと言ったか？自分の娘ですよ。上京するのだって遊びに行くわけじゃないんです。一流のホテルスタッフになる夢を叶えるために東京の大学に通うためですよ。あいつが勝手に決めただけだろ。支えてあげようとか思わないのですか？ないね。俺が汗水垂らして働いた金だ。なんであいつに使う必要があるんだよ。もちろん、お前にもな。いつも通りの夫だ。特に感情が動くこともなかった。私は別のこと。夫を抹殺する方法を考えるので頭がいっぱいだった。夫は今、特にピリピリしている。念願だった市長選に出馬をしたのだ。今までの市議会選以上の重圧にピリピリしており、もはやどこに地雷があるかわからない。そんな緊迫した状態の中、珍しく夫の方から私に頼み事をしてきた。今回の市長選は、お前もサポートしろ。え？私も何かやれることがあるんですか？お前はそんなこともわからないのか。今までの選挙とは違うんだよ。ここでお前がいれば、家族仲がよく見えて好感度が上がるだろ。今まで何もしてないんだから、今回くらいは手伝え。手伝うのはいいけど、何をすればいいんですか？黙ってニコニコして手を振ってればいいんだよ。余計なこと喋るなよ。俺の嫁がバカだってバレたら悪影響だからな。はい。わかりました。夫の命令通り、夫の横でニコニコ手を振っているだけの仕事をしていた。市長選も佳境に差し掛かった中、娘から突然電話がかかってきた。もしもしお母さん？お母さんに会いに帰ろうと思うんだけど、あいつがいない日教えて。ちょっと待って、確認をするね。すぐに夫のスケジュール管理をしている秘書の片岡さんにメールで聞いてみた。さすが、いかにも仕事ができそうな美人秘書。30秒ほどで返信が来て、スケジュールの共有をしてもらえた。すぐ娘に電話をかけ直す。8月の4日5日は出張で東京に行くみたいよ。ああ、その日はちょうどバイトだ。どんなバイトしてるんだっけ？ホテルスタッフになるためにちょっとでも勉強しようと思ってホテルでバイトしてるの。普通のビジネスホテルだけどね。ななみも一生懸命に頑張ってるのね。だからたくさん勉強したくて夏休みはほとんどバイトなの。そうなの。でも他の日に一日家を空ける日はなさそうなのよ。そっか。じゃあまた冬休みにでも帰ろうかな。ななみ、お父さんに会いたくないんだよね。それならホテルを取ってあげるからそこに泊まりなさい。お父さんはお昼は絶対に不在だし、そのタイミングで家に顔を出せばいいから。お母さん、お金は大丈夫なの？大丈夫よ。あの人の妻をして40年経つのよ。うまいことへそくりを貯めてるわ。お母さんすごい。ありがとう。じゃあ12日に帰るね。12日。娘を出迎えると、神妙な面持ちをしている。リビングに案内しても、ずっとキョロキョロしている。ななみ？そんなにキョロキョロしてどうしたの？あいつは今、家にいない？うん。仕事に行ってるわよ。お母さん、大事な話があるの。何？向こうにいい人でもいたの？違うよ。お母さん、真剣に聞いてね。私のバイトしているホテルに、あいつが来たの。ああ、この前の東京出張で泊まるホテルって、ななみのバイト先だったの？そうなの。それでね、秘書の片岡さんも一緒だったんだ。それはそうでしょ。秘書だから出張にもついていくわよ。違うの。部屋まで一緒だったの。それも、フロントに来た時、二人が腕を組んでたの。あら、そうなのね。お母さんはなんでそんなに冷静でいられるの？実はね、お父さんが不倫してること、ずっと知ってたのよ。嘘でしょ？じゃあなんでやめさせないのよ。いいタイミングがなかったからかな。
でも長い間、待った甲斐があったわ。ようやく、待ちに待ったタイミングが来たの。それってまさか、お父さんの市長選。ななみ、静かにしなさい。もうすぐだから。ななみは驚いた顔をしている。でも、その表情は、私への恐怖が混ざっているようにも見えた。ななみと昼食を取り終えると、夫の手伝いに向かう。ただ笑顔で手を振っているだけだが、体力的に疲れる。一日中振り続けた腕は筋肉痛でパンパンになる。プライベートで笑うことがほとんどない私の顔も、一日中嘘の笑顔を作っていることで、顔中がこわばっている。でも、今日で全て終わり。明日の投票結果を待つだけだ。ウキウキしている私がいた。夫と結婚して40年。これほど感情が激しく動くことがあるなんて、楽しい、嬉しいと感じている自分がいるなんて、一人、心の中でニヤニヤが止まらない。あとは今晩の開票で、夫の当選を待つだけだ。そして夜、選挙事務所に行くと、たくさんの後援会の人たちが待っていた。夫は深々と頭を下げ、暑い中ありがとうございます。皆様のおかげで今日まで戦ってこれました。当選を心待ちに残り数時間の応援をお願いいたします。みんなが拍手する中、私は後援会の人たちにお茶を出す。本日はありがとうございます。奥さんもお疲れ様。今回はあんたも頑張ってて偉かったね。ありがとうございます。22時になり、選挙管理委員会での開票作業が終了したらしい。あとは、最終結果を待つのみ。緊張で空気が重くなる。出口調査では、もう一人の立候補者と均衡していた。また、開票速報でも、数票差で均衡している。ここにいる全員が、夫が当選することを祈っている。ただひたすら待つしかない。時間だけが過ぎてゆく。徐々にみんなの言葉数が少なくなっていく。そして23時になり、電話が鳴った。全員が背筋を伸ばして夫に注目する。私も心臓の音が聞こえるくらい緊張をする。はい、わかりました。夫の電話だけでは結果がわからない。全員が夫の口から発せられる第一声に注目している。皆様、ありがとうございます。無事、当選しました。地鳴りのような叫び声が響き渡った。嬉し涙を流す人もいる。私は年がいもなくガッツポーズをした。やっとだ。この市長選が終わるまで、本当に長かった。とてつもなく長い道のりだ。講演会の人に夫がスピーチをする。今回は無事当選することができました。ありがとうございます。講演会の皆様、職員、私を支えてくれた妻、全員のおかげで当選することができました。本当にありがとうございます。市長になってからも浮かれることなく精進させていただきますので、何卒ご指導ご鞭達のほどお願いいたします。温かい拍手で包まれる。講演会の人が妻として挨拶をするように進めてきた。夫の顔を見ると、家とは全く違い、温かい顔をしている。この人、私にもこんなに温かい顔ができるんだ。そう思いながらマイクを握る。この度は、夫に力を貸していただきまして、皆様、本当にありがとうございました。私の力など、微々たるものに過ぎません。
皆様が力を貸してくれたからこそ、当選することができました。また、私がサポートをしていく中で、特に尽力いただいた方を紹介します。秘書の片岡さんです。突然私から指名され、片岡さんは驚きのあまり口を開けていた。口がポカーンと開いてても、美人だなぁ。片岡さんは、夫を公私共に支えてくれました。腕を組みホテルに入り、同じ部屋に泊まり、献身的に夫の相手をしてくれたそうです。夫も、家では見せない笑顔だったようですね。ありがとうございました。冒頭で、私が言葉を濁した悩みの二つ目。それは、不倫の事実ではない。どのタイミングで不倫を発表するのが最もダメージを与えられるのか。これを考えるのに悩んでいたことなのだ。娘から夫の不倫を伝えられる前からずっと知っていた。きっかけはとても単純なもの。買い物から帰るとき、夫の車を見つけて興味本位でついていったのだ。どこに行くのかなと思っていると、ホテルに到着した。私は目を疑った。いや、嘘だ。なんとなく、こうなっているだろう。そんな予感は以前からしていた。それよりも隣にいるのが、秘書の片岡さんだということに驚いた。家での横暴な態度、モラハラ、お金を全然くれない。そんな夫が不倫をしていないわけがなかった。その時からだろう。私の感情がおかしくなってきたのは。片岡さんが夫の秘書を続ける限り、不倫関係は続くだろうと思い、私は年に1回、更新所に依頼していた。3年も経てば、毎年の恒例行事みたいになっていた。証拠が揃うばかりで、いつ言おうか迷っている時に、あることをひらめいた。夫が絶好調の時に叩き潰してやろうと。それが、今回の市長選だ。市長選に出馬するまで10年。10年も我慢した。本当に長かった。でも、今日で終わりだ。私はマイクを持ったまま、場の空気が凍りつく様子を楽しんだ。夫と片岡さんは周りを見ながら、キョロキョロおろおろ汗汗。そんな言葉がぴったりだ。明らかに動揺している。皆様、私が突然おかしなことを言っていると思っていませんか？だけど、見てください。あの二人の慌てようを。二人とも周りを見ておろおろしていますよ。滑稽だった。夫のことを信じてついてきた講演会の人。職員などが状況がつかめず慌てふためいている。地元のテレビ局や新聞社のカメラも入っているため、記者たちはスクープを取り逃すまいと鼻息を荒くしている。あ、かわいそうだ。何が真実なのか答えが欲しそうだ。皆さん、落ち着いてください。今から証拠を見せますので。全員から注目をされる。証拠の写真を出そうとした瞬間に、夫が顔を真っ赤にして殴りかかってくる。お前、いい加減にしろよ！場を巻きまえろ！ここは、お前が冗談を言う場所じゃないんだぞ！妻である私を殴りつけた。それも、たくさんの人がいる前で、ここぞとばかりに記者たちのカメラが光っている。自分で自分の評価を下げていることに気づいていないのかな。夫が押さえつけてくるところまでは正直予想通りだった。私はポケットに入っているスイッチを押した。プロジェクターが起動してたくさんの写真を映し出す。そこには夫と片岡さんが仲良さそうに腕を組んで歩いている写真が映し出される。熱くキスを交わしている写真まで。事務所がどよめきに包まれる。どういうつもりだ！今までの復讐かな？てめえ！
夫はまた殴りかかろうとする。いいの？殴って。また記者の人がカメラ向けてるよ。苦虫を噛みつぶしたように拳を下ろす。今までお疲れ様でした。あなたの人生はこれでおしまいです。くっそー！記者の皆様、聞きたいことがたくさんありますよね。包み隠さずすべてお答えさせていただきますので、何でもお聞きください。私はそう言い、事務所を後にする。片岡さん、今後も夫のこと、お願いしますね。片岡さんの顔は血の気を失って、この世の終わりのような顔をしている。美人が台無しでかわいそうに。それもそうだ。片岡さんも既婚者だから、旦那さんにバレて今後どうすればいいのか迷っているのだ。そんなことはどうでもいい。二人で仲良く傷を背負ってくれれば、それだけでいい。選挙後の私はというと、ホテルに着き、いつの間にか寝てしまっていた。いつもより寝つきが良く、寝起きも人生で一番気持ちよかった。起きると、ななみから大量の着信が来ている。もしもし、おはよう。お母さん、今どういう状況か分かってる？市民はみんなパニックになってるんじゃないのかな。そんな小さな規模の話じゃないよ。こっちでも朝のニュースで取り上げられてるよ。そうなの？あの人逃げ場なくなったわね。ねえ、私の学費ってどうなっちゃうの？それは安心して。慰謝料をたっぷりもらう予定だから。これから仕送りもするから安心してね。ありがとう。私ね、お母さんから市長選で復讐をするって聞いたとき、本当に怖いのはあいつじゃない。お母さんの方だって思った。大丈夫よ。私はななみの味方よ。なんか、楽しそうだね。お母さんがそんなに楽しそうにするの初めてかも。もともとはもっと明るかったのよね。いつしか、感情を押し殺しているうちに、おかしくなっていたのかもね。でも、今は生きてるって感じがするわ。不倫問題と、妻への暴力行為で世間を賑わせた元夫は、1ヶ月もしないうちに、市民から解職請求され、市長の職を失った。同時期に、片岡さんも離婚したらしい。二人とも仲良しだから、別にいいか。ご覧いただき、ありがとうございました。よろしければ、チャンネル登録、お願いいたします。